滝です。ちょっと見にくいかと思いますが、五稜の滝です。こちらが五稜の滝です。運よく雨が小降りです。河原に降りてきました。いよいよ雨がまた降り出してきました。奥入瀬渓谷は全長約5キロぐらいの渓流で緩やかな流れが特徴です。下の方から確かサイクリングの自転車を借りて、サイクリングするのが一番いいのかなと思います。今日は残念ながら雨なので、遊歩道を歩くことできません。
風が強くて限界です。残念ながら雨がバシバシで終了です。